皆さんアロハー。今回は、大谷翔平とスカウト9人だけで3年間プレイしたらどんな成績残すのか、メンバー紹介。打撃重視の横溝くん、ミートは伸びなかったけどなかなか、外野でいきます。一芸特化の岡本くん、これはなかなかな逸材でした。守備重視の金井くん、これも良い選手、セカンドでいきます。投手の育成の新井くん、赤徳がなければかなりの逸材。様々育成の準優勝の佐藤くん、2番手としては十分な能力、野手能力もなかなかでした。打撃重視の準優勝の西出くん、これは期待通りの逸材でした。ファーストでいきます。バランス育成の多田くん、これは予想よりヘボかったけど、早急ビートかは嬉しい、ショートでいきます。同じくバランス育成の島野くん、ムード罰がなければ言うことなしでした。様々育成の優勝の福谷くん、さすがの優勝でした。早く島野くんのムード罰が消えることを願います。そしてスーパースター、大谷翔平選手。能力がまたアップしたけど赤徳は健在。でもスーパースターであることは変わらないので、もしピッチャー降板しても野手で出し続けます。この大谷翔平選手を中心にこのメンバーだけで3年間戦っていきます。なお、今後は継承は略していくのでご了承ください。また、横溝が打ち気なので性格変えます。お調子者に変わりました。それでは大谷翔平とスカウト9人、スタート。1年夏。1番センター岡本。2番セカンド金井。3番ピッチャー大谷翔平、左打者の赤消えました。4番レフト横溝、5番ファースト西出、6番ショート多田、7番キャッチャー福谷、8番サード新井、9番ライト島野、控えピッチャー佐藤。一球に喜び、一球に悔しさをにじませる、そんな夏のドラマが幕を開けます。初戦はランクイン、プレイボールです。2回にタダのツーベースからチャンス作ると、高校チーム先制のチャンスです。島野がライナーでチーム初ホームラン。センター見送った、ホームラン、先制スリーランホームラン、スタンドへ突き刺さった、狙っていたでしょうか、完璧に捉えました。でも3回に追いつかれる。それでも裏に打線つながり勝ち越すと、ホームランの島野もタイムリー。しかし、直後にまた2点失う大谷。それでも、裏にまたチャンス作ると、こちらも打線爆発。横溝からの6連打で4点追加。そして5点リードの7回には、島野は三振も、ヒットの岡本がこれで二塁に進むと、金井はセーフティー、これが決まってワンアウト一三塁。一塁はセーフ、記録はヒットになりました。初安打。初球を打った。このチャンスで大谷はセンターに犠牲フライ。掴みました。ホームイン。高校チーム一点入りました。さらに横溝が内野安打で出ると、ボールを取る。サードから一塁送球。一塁セーフ。セーフセーフ。西出が一二塁間抜く。これで金井が生還してさよなら。高校チーム、この回2点目。コールド勝ち。高校チーム、まずは初戦突破です。勝ったのは良いけど、大谷、初戦とはいえこれは打たれすぎでしょ。打撃も打点を上げるも一人だけノーヒット。ほろ苦すぎるデビューになりました。2回戦。3回に新井のソロで先制すると、続く島野もヒット。そこからもう2点追加。以降はゼロが続くも、8回、大谷がフォアボールで出ると、横溝が完璧な一発で追加点。そして、大谷が見違えるようなピッチングで完封。金井、うまくさばいています。試合終了。先行チーム、2回戦突破です。大谷、見事な完封勝利。本当に内容が団地でした。でもまだヒットは出ず、準々決勝。3回に2点先制されるも、裏に先頭の福谷が出ると、島野のタイムリーで1点返す。でも相手はランク C 以降はなかなか打てず、7回にはソロ浴びてしまう。
差が2点に広がった直後、ツーアウトから西出が出る。多田は三塁線破る。久々のチャンス作ると、福谷も続いて1点返す。さらにこのエラーで2、3塁の一打逆転のチャンスに。このチャンスで新井も続いて、まずは同点。そして島野も続き勝ち越しに成功すると、岡本がバックスクリーンダウン。しかし、8回にデッドボール出すと、次の8番には三遊間抜かれピンチに。そして代打登場。さすがになんか危ないので、ここからは佐藤。今日2人目のピッチャーとして登板です。しかしいきなり打たれ満塁になると、あっさり失点してしまう。すると、もう止められない。そして代打に犠牲フライ打たれ、同点に追いつかれる。それでもなんとか4番は抑える。でも裏は三者凡退。すると最終回にツーベース打たれる。ここは佐藤踏ん張って無失点で切り抜ける。最後の攻撃は7番の福谷から、センター前ヒット。新井は送る。するとこれが絶妙で、新井もセーフに。なので佐藤も送りバント。しっかり決めてチャンス広げると、スリーランの岡本がここは犠牲フライでさよなら。これでベスト4進出です。勝てたから良かったけど、ランク C 相手とはいえ、佐藤にも不安があるのが痛い。1年だからしょうがないけど、大谷も未だヒットです。準決勝ランク D。 それでも初回にやっと大谷にヒット出る。そして3回に岡本のツーランで先制。大谷も B 打線をしっかり抑える。5回にエラーも絡んでピンチ迎えるも、ここもしっかり抑えて無失点で切り抜ける。するとこちらもエラー絡んでチャンス。でも金井は良い当たりもセンター正面。やっとヒット出た大谷も、ここはショートゴロゲッツー。すると6回ツーアウトからピンチに。このピンチで迎えるのは強打者の4番。フォークをうまく拾われ左中間に持っていかれる。これで失点すると、5番にも打たれ同点に追いつかれる。さらに6番にも打たれ、勝ち越されてしまう。それでも7番は三振に切ると、裏に横溝がツーベース。さらに西でもヒットでチャンス広げると、多田がスクイズ決めて同点に追いつく。そして福谷もヒットで続くと、このエラーで二塁の西出が一気にホームへ。すぐに勝ち越しに成功する。さらに7回に大谷がツーベースで出ると、横溝が直球を捉えてスタンドに運ぶ。でも8回に先頭を出してしまうと、次の3番は右中間へ。ここは岡本が追いつく。4番もレッドフライ。でも5番は抑えられず、ツーアウトながら2、3塁のピンチに。そして6番の打球がレフトに抜け、これで2塁ランナーも生還してしまう。
ここはやむなく大谷降板。マウンドに上がったのは佐藤。今日2番手としてマウンドに上がります。その佐藤がなんとか終わらすと、最終回もランナー出しながらも抑え、決勝進出。西でそのままベースを踏んで3アウト、試合終了です。高校チーム夢の甲子園が近づいてきました。まさかランク B に勝てるとは。大谷も打たれたけど四死球はゼロ。何よりもやっとヒットが出たのが良かった。しかもツーベース2本。ここからに期待。決勝戦、甲子園まであと1勝。その切符はどちらが掴むのでしょうか。決勝戦はランク C。 プレイボールです。でもいきなり2点失う。それでも裏に横溝の一発で追いつくと、2回には岡本がスリーラン。3点リードの4回にもチャンス作って、ツーアウトランナー1塁2塁という場面でバッターは1年生大谷。でも三振。4回の裏が終わりまして5対2高校チーム現在。それでもこのままリードして7回に西出がデッドボール。でもただはレッドライナー。それでもパスボールでチャンスになると、福谷のファーストゴロで三塁へ。ここで相手ピッチャー変わるも、左バッターボックスは8番新井はフォアボール。バッターは1年生島。そして島野がタイムリー。高校チーム1点入りました。6対2。最終回に大谷が1点失うも、抜けた。森岡点差を3点に縮めました。最後はダブルプレーに仕留め、1年から夏の切符掴む。準決勝で B に勝ったとはいえ、1年からいけるとは。大谷もよく粘ってくれました。打撃もツーベース打ったし、甲子園でどうなるか楽しみ。夏合宿、横溝エース丸、決勝打になる。初めての甲子園開幕、初戦はランク C。 4回に1点先制されるも、5回に新井のソロで同点。さらに金井のツーランで勝ち越し。2点リードの7回には新井と島野の連打でチャンス作り、岡本はレフトフライに終わるも、金井は三遊間抜いて大谷の前に満塁のビッグチャンス作る。でもここまでまだノーヒットの大谷、やっちゃいました。甲子園での初ヒットが完璧に捉えてグランドスラム。やはりスーパースターでした。さらに後ろもつながり、もう4点追加し、8回にも4点追加する。初めての甲子園は大勝スタート。大谷もナイスピッチングだったし、やはりグランドスラム。8回も大谷のヒットから始まりました。そしてただ満塁男、大谷は尻上がりになる。2回戦、いきなり初回にツーラン打たれる。さらに4回にも失点すると、こちらは全く打てないまま6回にもピンチ迎え、8番にレフト線にうまく打たれ失点。さらに9番の打球もセンターに抜ける。それでも牽制でアウトにすると、1番もセンターライナー。なんとか最小失点でしのぐ。すると裏に大谷と横溝が連打。この試合初めてのチャンス作る。高校チーム大転換しました。でも西では続けず、それでも7回多田がエラーで出ると、福谷は二遊間抜いて今度はノーアウトのチャンス作る。このチャンスで新井はピッチャー返し、これがヒットになり満塁のビッグチャンスに。でも島野はショートゴロ、さらにゲッツー。1点は返すも、岡本も凡退。ビッグチャンスで1点しか取れず、そして試合はこのまま最終回、先頭にフォアボール出す大谷。なのでここは佐藤にスイッチ。でもここは福谷の強肩で仕留める。そしてこのまま最後の攻撃へ。最後は6番の多田から左中間に大きい当たり、
スタンドには届かずもツーベースで出ると、福谷も続いて1、3塁のチャンス作る。このチャンスで新井が起死回生の一発、土壇場で同点に追いつく。しかも150メートルの特大弾でした。さらに、ツーアウトから金井が出ると、大谷も続いてサヨナラのチャンス作る。すると横溝がやりました。ライナーで突き刺してサヨナラ。まさかこんな勝ち方ができるとは。大谷はかなり乱れてたけど、打撃は 4-2、貢献しました。でもピンチシーンに下がってしまう、新井はプルヒ。3回戦。3回に1点先制。5回にも連打でチャンス作って。さあ、追加点のチャンスを迎えました。大谷はピッチャーゴロも、これでチャンス広げると。横溝がレフトへ。アウトになるも、犠牲フライで追加点。その後はなかなか追加点取れないものの、このまま2点リードで最終回へ。そして最終回に金井がフォアボールで出ると、大谷がセンターへ大きい当たり。でもこれは伸びずに終わるも、横溝がスタンドに運ぶ。しかし、完封目前でそれを逃してしまう大谷。なので最後は佐藤が締める。完封できてればなおよしでした。打撃は 4-1。 準々決勝、2回に2点先制されるも、3回に大谷のタイムリーなどで逆転。でも4回にすぐ追いつかれると、5回にもピンチ迎え、ここからはクリーンナップが相手。すると3番にはヒットで繋がれ、4番にも同じように打たれ勝ち越しを許してしまう。さらに5番にも打たれ、これで2塁ランナーも生還。なんとか後ろは抑えるも、6回にもピンチ迎え、2番は打ち取るも、今度は3番にタイムリー打たれる。なので早いけど佐藤にスイッチ。佐藤、今日2人目のピッチャーとして登板です。でもここは福谷が刺す。前にも同じような光景が。しかし8回でした。先頭にヒット打たれると、8番にも打たれ、代打にはフォアボールで満塁に。それでも1番は打ち取る。でも2番には詰まりながらもセンターに持っていかれ、これで2失点。さらに3番にも打たれ失点すると、4番にも打たれ、横溝のエラー出たり、この後も打たれまくる佐藤。大敗。8回はまさかの10失点。完敗中の完敗でした。3回戦で2勝ったけど、まだまだだってことを思い知らされる。それでも打撃は 4-2 の2打点。しかし、ピンチ D に下がる。初めての甲子園で B から D、ほろ苦い甲子園デビューになりました。日本代表発表。大谷が選ばれる、当然の結果ではあるけど。そして1年から MVP に選ばれ、精密機械になる。欲を言えば強心臓が良かったけど。1年秋。1番センター島野。2番ファースト西出。3番ピッチャー大谷翔平。三振消えました。4番レフト横溝。5番ライト岡本。
6番サード新井、7番ショート多田、8番キャッチャー福谷、特訓でキャッチャー新に、9番セカンド金井、控えピッチャー佐藤、短期消えました。球児たちの熱いドラマが今始まろうとしています。第1回戦の模様をお届けしてまいります。初戦はランク D、 初回に2点先制、さらに新井がもう少しでホームランのヒット、もう1点追加、でもセカンドでアウトになる新井。それでも3回に西出にソロが出ると、新井が今度はスタンドに運ぶ。そして5回にはチャンスで岡本がタイムリー。新井もここでも打つと、多田はセンターに犠牲フライ。そして9点リードで6回、先頭の西出が出ると、大谷が引っ張ってサヨナラアーチ。ギリギリだけど、コールド勝ち、高校チーム初戦をものにしました。でも6回で被安打後は微妙、打撃は 3-2。 2回に1点先制、3回には西出がスリーラン、4回に1点返されるも、裏にチャンス作ると福谷がフォークを捉えてツーラン。5回にも大谷のヒットから、岡本がライナーでバックスクリーン弾。7回コールド、でも大谷はまた微妙な感じ、打撃も1安打も2三振。地区大会1回戦、1回戦はランク C、 2回に新井のツーランで先制、4回にエラーも絡んで1点返されるも、1点リードの6回、多田がツーベース、さらにパスボールで三塁へ。そして今拾い直した、でも福谷は打ち上げてツーアウト。それでも金井が三遊間抜いて追加点取ると、島野もヒット、さらに西出も続き、大谷にも出る、大谷は2点タイムリー、快勝。大谷はまずまずの内容、打撃も 4-2 の2打点。2回に先制される。それでも3回に岡本のスリーランで逆転、4回にソロアビルも、その裏、先頭の多田が左中間破ってツーベース。そして福谷のゴロで三塁に進むと、金井が前進守備抜いてタイムリー。5回には大谷と横溝でチャンス作って、岡本はサードゴロ、大谷がホームで刺されるも、新井が三遊間抜き、横溝が一気に生還。6回にもワンアウト二塁で西出がタイムリー。最終回に佐藤が1点失うも、最後は三振で締め、夏に続き春の切符もつかむ。夏出場して春を逃すのはシャレにならないからよかった。さすがにランク B には打たれたけど、大谷は四死球ゼロ、打撃も 5-2。 神宮大会開幕、どのチームになるんでしょうか。秋の全国大会2回戦の模様をお伝えしてまいります。初戦はランク B、 2回に3連打で先制、4回にもチャンス作って、福谷は三振も、金井は左中間に大きい当たり、惜しくも届かずもタイムリーツーベース。さらに島野も続くと、西出はスタンドに運ぶ。
そして5回には、チャンスで福谷が犠牲フライ。6回には多田がタイムリー。7回コールド。大谷も久しぶりの完封。打撃も5の2。ここで西出が降格打法になる。準決勝。初回に岡本のタイムリーで先制。でも裏に、ツーランなどで逆転される。2回以降は落ち着くも、全然打てず。7回にやっとフォアボールから。西出がヒットでツーアウトながらチャンス作る。ライトからサードへ。西出、ナイスバッティングです。さあ、チャンスを広げました。でも大谷はファーストに捕まる。ファインプレーを見せました。スリーアウトチェンジ。最後はいい守りを見せて。それでも8回にもフォアボールで出る。新井は打ち上げてツーアウトになるも、岡本を飛び出している。掴みました。多田はヒットでチャンス作る。さらに福谷フォアボールで満塁に。バッターは1年生金井。すると金井もフォアボールで1点返す。そして島野もまさかのフォアボールで同点に追いつく。でも西出はファーストゴロで勝ち越しまではいけず。それでもこのまま同点で最終回へ。最終回は大谷から。サードライナー。それでも横溝がやってくれました。豪快に引っ張って勝ち越しアーチ。そして最後もこのまま大谷が抑え。ショートバウンド取った。ただ軽快な守備を見せました。ゲームセット。先行チーム、いよいよ最後の夢舞台に向かいます。まさかの押し出しで同点とか、運も持ってるみたい。大谷も初回以降は持ち直し、四死球もゼロ。でも久々にヒットもゼロでした。そしてスロースターターになってしまう。決勝戦。頂点を決める戦いが今始まります。秋の全国大会、決勝戦の模様をお伝えしてまいります。決勝戦もランク A。 決勝戦も準決勝と同様になかなか打てず。それでも大谷もランナー出しながらも踏ん張り、試合はこのまま終盤へ。でも7回にピンチ迎えると、ここで迎えるのは4番。それでもここも打ち取り、5番も抑え、ここも無失点で切り抜けると、7回の裏、高校先頭の岡本が左中間に大きい当たり、惜しくもスタンドには届かずも、ツーベースで久々のチャンス作る。このチャンスで新井も続くと、このライトのエラーで先制に成功する。なおチャンスも、後ろは続けず。ファーストこれは守備範囲内。西崎一塁、ベースを踏んでアウト。スリーアウト。8回に大谷がフォアボールで出るも、頼れる横溝も凡退。アウト。スリーアウトチェンジ。一塁ランナー。それでも最終回も大谷がしっかり抑え、完封で神宮大会制覇。この瞬間勝者が決まりました。高校チーム最高の瞬間を迎えました。今日ついに1年から神宮制覇できるとは。ヒットはたった5本だけど、大谷が粘り強く頑張りました。打撃はノーヒットに終わったけどね。冬合宿。ただ阿部日、大谷クイックリーになる。そして年が明けた2月5日、島野が覚醒する。一気にオール B になりました。1年春の甲子園。1番センター島野、やっとムードバツ消えました。2番ファースト西出。3番ピッチャー大谷翔平。特訓で球も決まる取得。スロースターターも消えました。4番レフト横溝。5番ライト岡本。6番サード新井。新井もやっと赤全部消えました。7番ショート多田。8番キャッチャー福谷。9番セカンド金井。控えピッチャー佐藤。さあ、頂点に駆け上がるのはどのチームになるんでしょうか。大会1日目、甲子園大会1回戦、第2試合の模様をお届けいたします。初戦はランク B。大会初戦、プレイボールです。初回にツーランなどで3点先制。
2回に1点返されるも、4回、ただのヒットから、金井が初球を引っ張ってツーラン。でも4点リードの6回、ピンチ迎えると、8番にも打たれ満塁に、それでも三振でツーアウト。でもここで踏ん張れず失点すると、2番は打ち取るも、ここで金井がエラー、さらに2点失い、3番のこの打球も、内野安打になり同点に追いつかれる。それでも4番は三振、なんとか踏みとどまる。すると8回に岡本がフォアボール。そして盗塁も決めると、新井は三振に終わるも、ただのセンターフライでタッチアップ。そして福谷が二遊間抜いて勝ち越しに成功。さらに金井がうまいバッティングで続くと、島野も続いてもう1点追加。最終回にも、ワンアウト1・3塁で新井が犠牲フライ。勝利。大谷も不運も重なったけど頑張り。打撃も 3-2。2回戦。2回に1点先制。でもすぐに追いつかれると、序盤はこのまま投手戦に。そして同点のまま7回。島野がフォアボール。そして西出が送ってチャンス作る。このチャンスで大谷、左中間近くに勝ち越しタイムリー、やっとリードを奪うと。8回でした。先頭の岡本から3連打でビッグチャンス作り、福谷がムービングファストを捉え、ボール直撃のグランドスラム。さらにチャンス作って、横溝がタイムリー。そして一巡して岡本が完璧な一発でこの回を締める。さらに、最終回にも大谷がタイムリー。横溝にも出て、大勝。大谷も四死球は3個も被安打は5。打撃も6の3の2打点。準々決勝。2回に新井がソロ。3回には西出がツーラン。でも4回に4連打ありに失点。6回にただにタイムリーが出るも、裏にまた連打でピンチ迎えると、ここも踏ん張れず失点。それでも三振で最少失点で切り抜けると、このままリードを守りきる。ヒットは相手が上でした。でも大谷四死球は0、打撃も 3-1。 準決勝、先発メンバーはご覧の通り。2回に3連打で2点先制。でも準決勝も以降はなかなか打てず、それでもこのまま8回ワンアウトから金井が出ると、島野は凡退するも、西出はしぶとく二遊間抜いてチャンスで大谷に回す。そして大谷がフォークを引っ張ってスリーラン、自らを援護すると、このまま被安打後の11奪三振で完封。ゲームセット。高校チーム決勝進出です。大谷、見事な完封勝利。大谷は四死球も0で球数も103球。打撃も一発含む後の3、出塁は全出塁でした。そしてプルヒになる、西出は能力下がったけど、決勝戦、相手はくしくも夏に完敗した相手。新チームもランク A。それでも初回に大谷が先制アーチ。
1点リードの5回にもチャンス作ると、ツーアウトランナー1塁2塁という場面でバッターは新2年生大谷。大谷が左中間深くに2点タイムリー。そして投げてもここまで2安打に抑える。でも6回に2個のエラーでピンチに。そしてここからクリーンナップ。それでも3番のショートゴロ、ダブルプレイでここもしっかり抑える。しかし7回、先頭の4番にツーベース打たれる。すると5番にも打たれる。そしてまさかの3連打で1点返される。それでも7番はセカンドゴロダブルプレイ。8番もしっかり打ち取り、最少失点で切り抜ける。しかし8回にもヒットでランナー出すと、3番にライナーで運ばれてしまう。それでも最終回はしっかり抑え、同点で最後の攻撃へ。先頭の福谷はショートゴロ、競争。さすがにランク A のショート。それでも金井は出塁し、島野は送ってサヨナラのチャンス作る。でも西出はショートゴロでサヨナラならず、延長戦に突入する。高校チーム得点圏にランナーを送りましたが、すると10回に先頭にヒット打たれる。さらに盗塁。でもここは福谷が刺す。そしてこのまま裏へ。裏は大谷から。この回はクリーンナップからの攻撃になります。ファーストゴロ。ここは頼れる横溝が出る。でも岡本は惜しくもファーストライナー。そしてここでピッチャー交代。バッターは1年生、新井。それでもここで横溝が盗塁決める。そして新井は右中間へ。これがヒットになりサヨナラ。神宮に続いて春も制覇。さらには完敗した相手にリベンジも成功。なんかできすぎですね。大谷も打たれたものの四死球はゼロ。打撃も5の2の3打点。今後も楽しみ。2年夏。1番センター岡本。2番ファースト西出。左投手の赤消えました。3番ピッチャー大谷翔平。4番サード新井。5番レフト横溝。6番ショート多田。7番ライト島野。8番キャッチャー福谷。9番セカンド金井。控えピッチャー佐藤。さあこれから球児たちの夢舞台が幕を開けます。初戦はランク D。 でも2回に先制されると、4回にも失点。それでも裏に西出がツーベースで出ると、高校チームここはなんとか追いつきたい。大谷が自らの一振りで追いつく。そして同点のまま7回、島野がスリーベース。このチャンスで福谷も続いてやっと勝ち越すと、8回には大谷がツーベース。新井は引っ張りヒットに捕まるも、大谷は三塁へ進み、横溝がライトに犠牲フライ。さらに多田が出て、島野がライナーでツーラン。勝利。でもピッチングは微妙。打撃は一発含む4の3、ツーベース2本と好スタートでした。2回戦、3回に岡本がツーラン。さらにもう2点追加し、4回には島野がソロ。そして6回に金井のツーベースから、岡本も続き、
西出がパームを捉えてスリーラン。さらに大谷のヒットから新井がサヨナラのツーラン。大谷も酔いないよう。打撃は3の1。準々決勝。初回に西出と大谷がタイムリー。5回には岡本のツーベースから。西出はファーストゴロも、チャンスは広がり。大里そのままベースを踏んでツーアウト。バッターはピッチャー大谷。大谷がシュートを捉えてツーラン。このまま勝利。大谷は13奪三振。打撃も5の2の3打点。準決勝。初回に先制される。この試合は全然打てないものの、4回に大谷のフォアボールからヒットでチャンス作る。このチャンスで横溝がしっかり犠牲フライ。そして6回にもフォアボールとヒットでチャンス作って。さあ勝ち越しのチャンスを迎えました。今度は大谷が犠牲フライ。勝ち越しに成功すると7回には島野と福谷の連打でチャンス作る。でも金井は三振。岡本も惜しくもセンターライナー。それでも西出は右中間へ。やっとヒットで得点すると、このエラーもあり西出三塁まで行く。そして大谷にもタイムリーが出る。勝利、でも寂しい画面。大谷はまずまずのピッチング。打撃も2の1の2打点。決勝戦。決勝戦はランク A。3回にソロ浴びる。一方でこちらは全然打てず。すると6回に連打浴びてピンチに。そして4番。ここでフォアボールも出してしまい満塁に。それでもここはサードゴロ。ホームダブルプレイでなんとかしのぐと。裏にやっと初めてのチャンス作る。でも大谷は三振でツーアウト。それでもここは新4番の新井がやってくれました。さらに7回、金井がフォアボールで出ると岡本はライトフライも。西出がうまく流してツーベース。チャンス作る。そして大谷がこのバッティング、これは惜しくも届かずも2点タイムリーツーベース。さらに新井もヒットで続き、横溝が右中間破って2点タイムリー。一気に突き放すと、このまま大谷が最後まで投げ切り、2年は快勝で夏の切符つかむ。エンジンのかかりが遅いのは気になるけど、大谷もまずまず。打撃も4の2、でも三振も2個でした。夏合宿。大谷フライボールピッチャーになる。夏の甲子園開幕。今始まろうとしています。大会1日目、甲子園大会1回戦、第2試合の模様をお届けいたします。初戦はランク C。ご覧の通り、打撃が3回の裏、高校チーム攻撃に入ります。3回に福谷が三塁線破ってツーベース。そこから先制。さらに新井がスリーラン。6回には新井と横溝の連打でチャンス作ると。ただも続き、ノーアウト満塁のビッグチャンスに。そして島野が右中間破って2点タイムリー。福谷は犠牲フライ。金井は一塁線破ってタイムリーツーベース。
さらに2アウトから西出にもタイムリーが出る。快勝で初戦突破。大谷もまずまず、なんかこんな感じで安定してきました。打撃は4の1。2回戦、2回にソロで先制されると、3回にはツーラン浴びる大谷。一方こちらはチャンスも作れず、それでもやっと5回にチャンス作る。このチャンスで横溝がレフト線ツーベース、やっと1点返す。弾道が高ければ同点でした。でもただはライトライナーで1点止まり。すると以降はまた打てなくなり、8回にはフォアボールから、4番に1、2塁間抜かれピンチに。ここは久しぶりだけど佐藤にスイッチ。今日2番手としてマウンドに上がります。久しぶりだけど5番は打ち取りワンアウト。でも6番には打たれ満塁に。そして7番に犠牲フライ打たれてしまう。なんとか8番は打ち取るも、再び3点ビハインドで最終回へ。最終回は8番の福谷から三振。金井は三塁線破る。でも二塁までは行けずシングルに。岡本はサードゴロ。なんとかゲッツーだけは免れる。でも西出もファーストライナー。まさか去年よりも進めないとは。春の王者なのに、やはり自動での2発が痛かった。フォアボールも4個だし、それよりも打線かな。これだけ四死球あるのに活かせず、そしてただ左投手 F に下がる。踏んだり蹴ったりの夏でした。日本代表発表。今年は新井も選ばれる。そして大谷が2年連続で MVP。 新井も活躍。大谷は怪物級位。残念ながら強心臓は逃す。新井はチャンス B に上がる。2年秋。1番ライト岡本。2番ファースト西出。3番ピッチャー大谷翔平。4番サード新井。5番ショート多田。6番レフト横溝。7番センター島野。8番セカンド金井。9番キャッチャー福谷。控えピッチャー佐藤。球児たちの熱いドラマが今始まろうとしています。初戦はランク D。 初回に西出のソロで先制。でも2回に逆転されると、3回にも2点失う。それでも裏に西出が今度はツーラン。4回にはフォアボールの多田がこれで二塁に進むと、島野がヒットでチャンス広げ、金井が直球を捉えて逆転のスリーラン。しかし、5回にもピンチ迎える大谷。ツーアウトまで行くも踏ん張れない大谷。それでも裏に自ら一発。でもやはり不安定すぎる大谷。さすがに諦めて佐藤を投入。その佐藤が1球で終わらすと、7回でした。西出のヒットから大谷も続くと、新井も続き、多田が三塁線破って2点タイムリー。さらに2アウトから金井がライナーでサヨナラのスリーラン。でも、1年の最初の試合みたい。戻っちゃったかな。2年秋なのにこれは打たれすぎました。打撃は3の2で好調なのに。そしてピンチ E に下がる。仕方ないけど、残念すぎる。2回戦、初回に大谷がスリーラン。4回には島野がソロ。でも5回にピンチ迎えると、初球を打たれあっさり失点。
それでも裏に荒い。ただにも出ると、チャンス作って、福谷がタイムリー。6回にもチャンス作って、荒井が2打席連発弾。さらに2アウトから、この試合も金井がサヨナラアーチ。打線は良いけど、大谷はこの試合もピリッとせず、打撃は 3-1。 地区大会1回戦、1回戦はまさかのランク D。 でも3回に2点先制される。それでも5回に岡本の一発で追いつくと、さらにチャンス作る。先行チーム勝ち越しのチャンスを迎えました。でも大谷はファーストゴロ。新井もセカンドゴロ。それでもなんとかただのヒットで勝ち越すと、6回には連打でチャンス作って、福谷も続く。ツーランの岡本は三振に終わるも、ここは西出がスリーラン。さらに新井がツーラン。そしてこのセカンドゴロでもう1点追加すると、7回にも西出がソロ。7回コールド。大谷2点は失うも、被安打は4で四死球は0。ちょっと戻ってきたかな。打撃は5の3と依然好調。2回戦、初回に西出のツーランで先制。4回に1点返されるも、6回に多田がソロ。さらにチャンス作って、金井のセカンドゴロでもう1点追加。さらに打線つながり、西出がタイムリー。大谷にも出ると、新井にも出る。そして7回にも金井のタイムリーで1点追加し、7回コールドで春の切符つかむ。大谷もランク B と考えればまずまず。打撃も4の3。神宮大会開幕。秋の全国大会2回戦の模様をお伝えしてまいります。初戦はランク C。 3回に1点先制。4回には島野のこの打球がタイムリーになる。さらに福谷が完璧な一発放つと、6回にも大谷のツーランなどで得点を重ね、最後はやはり金井が決めました。大谷がやっと完封。内容も良い感じ。でも打撃は一発のみでした。準決勝、初回に1点先制。2回には大谷がスリーラン。3回にも1点追加し、6回には連続フォアボールから先行チーム追加点、西出にもスリーランが出る。さらに7回にも3点追加し、最後は相手のエラーだけど、7回コールド。大谷はより良い内容で完封。2試合ともランク C だったけど、打撃も5の2。決勝戦、入魂で頂点へ。球児の戦いはクライマックスを迎えます。秋の全国大会決勝戦の模様をお伝えしてまいります。決勝戦はランク B。 0対0の4回、先頭の多田がツーベースで先制のチャンス作る。でも横溝は打ち上げてピッチャーフライ。島野はピッチャー返し、でもアウト。それでも金井がヒットで先制に成功すると、6回にもチャンス作って、
福谷は三振も、岡本は三遊間抜いてタイムリー。さらに西出が右中間破ってタイムリーで続き、大谷は初球を捉えてスリーラン。そして7回にも、只見ソロが出ると、横溝にも出る。8回についに大谷が失点するも、裏にこちらも、ここは犠牲フライで追加点。そして完封は逃すも、大谷が被安打後の13奪三振で完投、神宮連覇達成。最後に完封記録は途絶えたけど、神宮大会は大谷が無双したで良いよね。打撃もスリーランの3の1。そして最後に横溝がプルヒになる。冬合宿、島のマルチ団、福谷ローボールヒッター、佐藤まっすらになる。2年春の甲子園、1番ライト岡本、特訓でマルチ団取得。2番ファースト西出、3番ピッチャー大谷翔平、特訓で打たれず優しいに。4番サード新井、5番ショート多田、左投手の赤消えました。6番レフト横溝、7番センター島野、8番セカンド金井、9番キャッチャー福谷、控えピッチャー佐藤。さあ、頂点に駆け上がるのはどのチームになるんでしょうか。大会1日目、甲子園大会1回戦第2試合の模様をお届けいたします。初戦はランク B、 初回に大谷のタイムリーで先制、2回には島野がソロ、3回には西出、その後は得点できずも、大谷がこのまま完封。打線は今一つに終わったけど、大谷は良い内容、打撃も4の3でした。2回戦、2回に先制されるも、3回に追いつくと、4回にただのツーランで勝ち越し、さらに横溝にもソロが出ると、この回打線爆発。一巡してもただがタイムリー、横溝にも出て、この回の最後は相手のエラー、この回11点奪取すると、8回にも西出、新井にもソロが出て、最終回にもチャンス作って、大谷がダメ押しのスリーラン。大勝。大谷の失点が残念すぎるくらいに、打撃も6の3の4打点。準々決勝、2回に1点先制、でも3回に連打浴びて追いつかれる。それでも4回に金井のツーランで勝ち越し、5回には多田がツーラン、さらにチャンス作って、金井はピッチャーゴロもチャンス広げ、福谷が右中間に2点タイムリー。裏に1点返されるも、6回にも多田がソロ、7回にも多田がタイムリー。そして8回には、岡本がツーラン。西出も続く。しかし、最終回には佐藤も失点する。それでも問題なくこのまま勝利。でもさすがに、久しぶりに大谷が打ち込まれました。三振も2個だし、打撃は4の2でした。ここでただプルヒになる。準決勝、相手はこれまで1勝1敗のあのチーム。それでも2回にチャンス作って、このチャンスで福谷が右中間へ、これで二塁の横溝が生還して先制。そして3回にも1点追加すると、4回にもチャンス作って、
金井はファーストゴロも。福谷が今度は左中間にタイムリー。さらに、ツーアウトから西出にもタイムリーが出ると、8回には金井がソロ。投げては大谷が被安打2の14奪三振。完勝。因縁の相手にこの内容はすごい。大谷も準々決勝とは見違えました。打撃も3の2。決勝戦。入魂で頂点へ。球児の戦いはクライマックスを迎えます。甲子園大会決勝の模様をお届けいたします。決勝戦は初めてのランクエスクール。それでも3回に大谷で先制。しかし5回にソロで追いつかれる。さらにピンチも。それでもここは踏ん張って切り抜けると、6回に連打でノーアウトのチャンス作る。そして金井のセカンドゴロで勝ち越しに成功。その後はチャンスであと1本が出ない展開が続くも、大谷が粘りの投球で守り抜き、神宮に続いて春も連覇。さすがに簡単には勝たせてもらえなかったけど、大谷が頑張ってくれました。打撃も4の2と奮闘。そしてここでピンチ D に上がる。これは本当に嬉しい。最後の夏に弾みがつきました。3年最後の夏、1番ショート多田、2番ファースト西出、3番ピッチャー大谷翔平、4番サード新井、5番レフト横溝、6番ライト岡本、7番センター島野、8番セカンド金井、9番キャッチャー福谷、控えピッチャー佐藤。さあこれから球児たちの夢舞台が幕を開けます。初戦はランク C、 いきなりスリーラン打たれる大谷。それでも2回に1点返し、金井に一発も出て同点に追いつく。でも3回にまた2失点。それでも裏にまた追いつくと、5回に西出のソロでやっとリードを奪う。そして6回、先頭の横溝がツーベースで出ると、岡本は三振も、島野は右中間破ってタイムリー。これを皮切りに打線爆発。そして一巡して、最初は三振だった岡本がサヨナラのスリーラン。なんか、また一年の最初に戻ったような試合でした。初戦からランク C だったとはいえ、いきなりやられすぎ。打撃も打点を上げるも、一人だけノーヒットに終わる。2回戦、初回に3点先制、3回に1点返されるも、裏に島野がツーラン。4回には福谷にも一発が出ると、チャンス作って横溝がタイムリー。そして5回には多田がタイムリー。さらに西出がフォアボールで出ると、石井降板。先ほどツーベースを放っている大谷、大谷が変わったピッチャーの初球を捉えてサヨナラのグランドスラム。大谷に出たのは嬉しい。でもピッチングはまだ微妙。打撃は3の2。準々決勝、2回に島野のツーランで先制、4回には大谷のツーベースから新井が完璧な一発。さらに島野にもツーランが出ると、ただ
にも出る。そして大谷にも、さらに5回にも、福谷の犠牲フライでもう1点追加。5回コールド。でも大谷はまだまだ、打撃は3の2。準決勝。3回に西出、4回に岡本、そして6回にも岡本がタイムリー。次の島野はライトフライも、岡本はタッチアップして、金井が右中間破ってタイムリー。さらに福谷がフォアボールで出ると、多田が2点タイムリー。西でも同じようなタイムリーで続き、7回コールド。やっと大谷が良い内容。でも打撃はノーヒット、噛み合わず。決勝戦、絆を深め合い、この決勝戦までやってきました。決勝戦はランク A。 いきなり先制される大谷、それでも2回に逆転。しかしすぐに追いつかれるも、裏に大谷自ら勝ち越しのツーラン。4回には、金井にもソロが出る。以降はゼロが続くも、大谷が最後まで粘り強く投げ、順当に最後の夏の切符つかむ。でもヒットは同じ9本でした。ランク A 相手だから、この内容が良いのか悪いのか。打撃も一発のみでした。最後の合宿、岡本降格打法、横溝レーザービームになる。最後の甲子園開幕、初戦はランク C。 初回に新井のツーランで先制、2点リードの4回、岡本がツーベース。そして島野のセカンドゴロで三塁へ。金井は初球を打ってタイムリー。そして6回には横溝がヒットからチャンス作って、岡本はセンター前、これで横溝生還して追加点。投げては大谷が被安打4の16奪三振、圧巻のピッチングで初戦突破。打線は微妙なスタートだけど、大谷が本当にすごかった。打撃は4の1。2回戦、動力の高いチームに鍛えられています。初回に3連打で3点先制、3回には新井がソロ、6回には岡本、さらに1点追加し、7回には多田、完勝。大谷も2試合連続でナイスピッチング、打撃も4の2の1打点。3回戦、3回に大谷で先制、6回には岡本、7回についに失点するも、このまま最後まで投げ切り。一発打たれたものの、内容は良い感じ。打撃は先制タイムリーの4の1。準々決勝、ここでランク S 来る。それでも初回に西出のソロで先制、2回にはチャンス作って、金井がセンターにタイムリー。3回には大谷がソロ、でも4回に3連打で1点返されると、5回にはソロ打たれ1点差に。そして6回には2個のフォアボールでピンチ招いてしまう。それでもここは踏ん張って無失点で切り抜けると、7回に先頭の島野がヒットで出る。そして盗塁も決めると、金井もヒットでチャンス広げ、福谷がレフトに犠牲フライ、ここで待望の追加点取ると、大谷が粘り強くランク S 打線を抑え、さすがに打線もうまく得点重ねられなかったけど、
大谷は143球の熱投でした。打撃も貴重なソロの4の1。準決勝。注目の準決勝プレイボールです。3回に1点先制される。一方こちらは、全然打てず。すると5回にピンチ迎える。それでもなんとか切り抜けると。裏に島野がチーム初ヒットのソロで追いつく。でも以降も全然打てず、6回に連続デッドボールでチャンスになるも、岡本は三振。ここでファスボール発生も、同点弾の島野もファーストゴロ。自分でベースを踏んでアウト、スリーアウトチェンジ。高校チーム、それでも8回に大谷がツーベース。このチャンスで新井は打てずも、大谷は三塁へ。そして横溝が値千金の犠牲フライ。ここで勝ち越しに成功して最終回へ。でも先頭の代打にいきなりもう少しでホームランのツーベース打たれる。さらに6番にも打たれてしまう。これは岡本が追いつくも犠牲フライになって同点に追いつかれる。さらにはフォアボールも出してしまう。それでも9番はライトフライ。1番はピッチャーゴロ。なんとか踏ん張って最後の攻撃へ。最後は7番の島野から。ピッチャー返しから二遊間抜いて出塁成功。そして盗塁。でも失敗してしまう。金井はライトに大きい当たり。でも伸びずライトフライ。福谷もショートゴロに終わり、試合は延長戦に突入。すると10回にもヒット打たれる。そして盗塁。それでもここは福谷、手動の限りでは 100% の阻止率なのにヒットはもったいない。それでも5番は大谷が打ち取る。そして裏はトップに戻ってただから、良い当たりもセカンド正面。それでも西出が変わったピッチャーからヒット。そして大谷やってくれました。いよいよ最後の夢舞台に向かいます。大谷素晴らしい一発で見事サヨナラ勝利です。夏の甲子園なんか優勝した気分になっちゃいました。大谷は打たれたけど打線の援護がほぼないまま踏ん張りました。打撃は文句なし。決勝戦の頂点を決める戦いが今始まります。大会18日目甲子園大会決勝戦の模様をお伝えしてまいります。決勝戦はランク D。 決勝戦のプレイボールです。初回にいきなり失点するも裏に岡本が逆転の2点タイムリー。1点リードの4回、フォアボールからチャンス作る。さあ追加点のチャンス。このチャンスで西出はセンター前、チャンス広げて大谷に回す。さあチャンスが広がって大谷。そして大谷が初球を捉えてライトスタンドへ。さらに打線もつながり、島野も続いてタイムリー。さらにパスボールも発生すると、金井もくるくるピッチャーから打って、金井は2点タイムリー。このまま7点リードの8回にもチャンスで島野が左中間破って追加点。そして3度目の挑戦で夏制覇。これで春夏連覇も達成。優秀の美を飾った。けど
チングは正直イマイチでした。四死球はゼロだったけど三振はたった5個。それでも最後に一発打ってくれたのは良かった。3年間を終えて、横溝星671、岡本星685、金井星620、新井星626、2年から4番に座りホームランと打点は2位でした。佐藤星653、西出星566、打率はチームトップでホームランも2位タイ、恐怖の2番として活躍してくれました。ただ星590、島野星710、福谷星650、盗塁阻止とか、大谷を支えてくれました。最後は大谷、星999、乱れることも多々あったけど、試合数多かった中で防御率1点台はさすが。打撃も打率は4割乗らなかったけど、ホームランと打点はトップでチームに冠王、さすがのスーパースターでした。この中から誰がプロ入りするか、卒業式まで進めていきます。日本代表発表。日本代表は大谷、島野、岡本。島野と岡本は初代表。そして大谷が3年連続 MVP、島野と岡本はベストナイン獲得。卒業式。プロ入りはこの5人。新井星629、西出星567、岡本星734、金井星626、そして大谷、最後の MVP はドクター K、強心臓には振られました。それではまた次回、最後までありがとうございました。アーロハー。